形あるものはいつか壊れる。壊れたものに再び命を吹き込む。美しき職人技の世界。修理見せます。今回の舞台はこの部屋。修理人が使う道具はペンチ、ドライバー、針、ハンマー、そしてお手製のヘラ。今回の見せる修理人がこちら、高橋一郎さん。高橋さんが修理するもの、それはサックス。管楽器の中でも特にメンテナンスが必要な楽器、サクソフォン。1940年に創業した日本最初の管楽器修理店だという。職人歴43年、父親の代から3代続いている。年代物のサックス直します。ハングル語の看板が並ぶ町、同時に楽器店の看板が目につく町。ほど近い歌舞伎町のナイトクラブなどでは、かつて店ごとにお抱えのビッグバンドがあった。その名残がうかがえる大通りから一本奥へ。この日も修理人の作業場には楽器を抱えた依頼人が訪ねてきていた。かなりのね立派に黒い。立派にね、別にこれ火事の後から出てきたっていうわけじゃないんですけどね。依頼人の川辺さん、サックスを200本近く持っている収集家。高橋さんとは7年来のお付き合い。およそ80年前に作られた、今はもう製造されていない貴重な種類。カビが生え、錆もこびりつき、全体が焦げたように真っ黒に。隙間にはホコリがたまっている。音はというと、何も音の出る状況ではないと。こういう楽器をね、やっぱりきちっと再生してもらえれば楽器もこう喜ぶでしょうしね。このクラスです。博物館ものだから、大変だけど十分治ると思います、ね。テナーほどぶっとい自己主張するような音でもないし、アルトほど妙にこうなよなよっとしたところももちろんない楽器だし、でそういう点で非常に好きな楽器なんですね。依頼人が愛してやまない C メロと呼ばれる手に入りにくいサックス。かつての音色を取り戻せるのか、修理人の腕に託された。まずは楽器の状態を念入りに調べる。修理する方から言うと結構やりにくい楽器で、実際はもう使える状態ではない。もうこれは触った時点でわかる。長年のその日本の仏像のゴミみたいなもんだから、完全に落とせるかどうかやりだしてみないと。今回の修理は2日はかかる大仕事。最後まで気の抜けない作業が始まった。まず取り出したのはドライバー。パーツを全て外しながら修理の道筋を思い描く。ねじ回しで回してれば中の芯金がこう回るたんびに蛇行するのが分かりますからね。もう抜けないほど錆びてる場合もあるし、それが一番厄介ですよね。錆と格闘しつつ、修理人は一つ一つのパーツを丁寧に分解していく。1時間後、
キーはすべて外されバラバラに。次の作業は3代目にバトンタッチ。工房と隣接した自宅のお風呂場。ここで長い年月をかけてこびりついた汚れを洗い落とす。いろいろちょっとやってみたんですけど、指が一番いいし、こう楽器に密着できるっていうか。磨くこと1時間。洗い流すと本来のシルバーの輝きがよみがえった。汚れている時には気づかなかったへこみや目立つ傷がないか再度確認。ネックと呼ばれる部分にへこみを見つけた。取り出したのは何の変哲もない鉄の棒。実は先代が手作りした道具で60年以上使われ続けている。へこんだ部分を注意深く見ていただきたい。へこみが消えた。さらに細かいへこみはハンマーで調整して仕上げる。こうして1日目の作業が終わった。残すは最も重要で手がかかる作業。それはキーの裏側についているタンポと呼ばれる革製クッションの総取り替え。この部分が傷んでいると隙間から空気が漏れ、キーを押しても思うような音が出ないのだ。サックスの中から見るとこんな具合、隙間があるのがよくわかる。ふいごで火を調節して溶かした接着剤を塗っていく。新しいタンポをはめ込み、お手製のヘラで固定する。本体に取り付ける際、隙間がないか確認に使うのが豆電球。内側から光を当て、光が漏れていないかで確かめる。見落としは許されない。わずかな隙間を見つけた。タンポの角度を再度調整する。角度を変えるっていうことは一回水平につけたやつを変えるわけだから、やっぱりどうしても狂いやすいんで、あんまりやらない方がいい。ただ楽器によってはやらないと合わないっていうことがありますので、千差万別ですから。微妙な角度が熟練の技。こうして修理は完了した。黒ずみの下から現れたのは80年前のシルバーの輝き。へこみもなくなり、美しいフォルムに。歪みも直され、キーの押さえもピタリとはまる。内側から見てもご覧の通り。通常ちゃんと任せてくれるっていう人にはもうできるだけその人が言わなくてもこうしたら便利だろうっていうことは全て取り入れてやってますんで、仕上がりとしては 100% 完全です。そしていつものように依頼人は修理されたサックスを受け取りにやってきた。いかがでございましたか。ちょっと大変でございます。おお、見事にシルバーの楽器になってる。いや嬉しいなあ。
テナーのようにもなるし、アルトのようにも感じるし、言うことないです。もう素晴らしい仕上がりです。今日もよみがえったサックスの音色が聞こえてきた。